皆さんこんにちは、キリアです。ドラゴンクエスト11過ぎ去りし時を求めて、こちらの続きをプレイしていきたいと思います。前回こちら命の大樹の前でホメロスを倒しまして、それでこれからデルカダール城に行くところですね。で、今こちら勇者の剣神というのを手に入れて、それでなんか自動的に、これを装備した状態になってますね。ただまあこれはハグレメタルの体験で行きましょうか。これで、戻っちゃっていいのかな？こっち出たら何かイベントが起こるのか。特に何もないか。ルーラで戻りましょうか。石の村じゃない。デルカダール城か。さあ、デルカダール城下町にやってきました。これも普通に入れるようになってるのかな。はい、あ、これは、あ、ここから仮装が見れたんだ。全然今まで気づかなかったな。で、これが兵士。あ、もう話は伝わってるみたいですね。はい、では行ってみましょう。ほう、町の様子が妙だな。お？なんか妙だな。なんだ？なんだか町の中が妙な雰囲気ね。いつもより兵士さんをよく見かけるけど、これから何が始まるのかしら。ほう。町の中がピリピリしてる。デルカダール王が勇者をまた城に呼んでおいて何かしようとか、そんなことをするつもりじゃないだろうな。おっと、デク。はい、まあ捕まることはないと思いますが、奥さん。はい。おお、奥さん。はい。マルティナが見つかったことは噂になってるみたいですね。ただ勇者が悪魔の子ではないという話が全く出てこないんですが、これカミューのことか。あ、はい。城下町のやつはほとんど誰が招待されたのか知らされていないんだ。へえ。今本当のことを聞いても城下町のやつらは混乱して騒ぎになっちまうだろうからな。そーっと城内へ進んでくれよ。あ、それで勇者が招待されている、勇者が悪魔の子ではないというのはまだ伏せられているということかな。お城の中の人たちはもうみんなわかってるようですね。この大樹の根っこからは何も感じない。おっと、あのキラキラ、シャンデリアの上にあったのが落ちてるぞ。この人何も言わないか。ユグノア金貨、おお。そうか、これで勇者の星が大きく見えるっていうのは近づいてきているという意味だったのか。よし、では行きましょうか。お邪魔します。マルティナの水着がやっぱり浮いてるな。よくぞ参った、勇者キリアよ。こうしてそなたを再び迎え入れることができて嬉しく思うぞ。いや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 、これ売る動画でしょう。ホメロスにたぶらかされたわしは、長い間勇者こそ災いを呼ぶ悪魔の子だと思い込んできたが、キリア、よくぞホメロスを打ち果たし、我が娘マルティナを見つけてきてくれた。おかげでようやく目が覚めたぞ。ん？合わせたい相手？
あれか。やっぱり。エマと、お母さん。はい、キリア、私を、幼馴染みが今。なんかちょいちょい、セリフが説明できんくさい感じがするんだけど。よかった、キリア、無事だったのね。ひどい噂ばかり聞いて、私、あなたがお城に旅立ってすぐのことよ。ホメロスという将軍が大勢の兵士を引き連れて医師の村にやってきたの。血の通わない冷たい目をしたその将軍は、私たちを村の広場に集めて兵士たちに命じたわ。皆殺しだと。でも、遅れて現れたグレイグ将軍が、ホメロスを止めて私たちをかくまってくださってね。長い間お城に閉じ込められたままだったけど、あなたが本当の勇者ということが分かって出してもらえることになったの。ほう。はい、息子のキリアです。はい、宴。毒とか盛られてないか？食べない方がいいんじゃないか？というか、キリアはなんでここで、デルカダール王が、ウルノーガだっていうことを言わないんだ？全部バラしちゃえばいいのに。というか、バラすべきだと、思うんですが。はぁ、あ。これはなんだ？え？兵士と、長老と、で、お母さん。この、え？村の人、他の人は？今は別のとこにいるって言っていたから、みんな食べ終わってもう出ていったっていうこと？おっと、グレイグいた。なぜだ、ホメロス。なぜお前はあんなことを、あなたに嫉妬していたそうですよ。あ、もう、ユグノアの王子だということも知られているのか。で、キリアとデク。キリアじゃない。カミューとデク。2階の西にある貴賓室。はい。ただ、そのデルカダール王が、ウルノーガなんですけど。うわーっと、ローがいた。そこら辺のホメロスの事情もわかんないですよね。グレイグに対して、グレイグが、で、自分の前を歩いて行っていることに対して嫉妬心みたいな感じがあったということは言っていましたけど、どうやって魔物の道に入っていったのかとか、ウルノーガとはどうやって繋がったのかとか、あと前回の戦いでホメロスが持っていたあの、何でしたっけ？アイテムありましたよね。魔王の剣じゃないと攻撃できないっていうやつ。あれも一体何だったのかがわかんないですよね。ウルノーガが与えたものなのか。で、それがなぜ、おっと、ベロニカとセニャ。で、それをなぜ最後にキリアたちと戦った時にあれを使わなかったのか。あの魔王の剣じゃないと攻撃できない状態で天空魔城のところにいたらキリアはどうすることもできなかったですからね。あれは何だったんだろう。さあ、ベロニカ。はい。そうですね。ウルノーガ倒さないといけないんですけど、ウルノーガが、あの、王様なんですよ。はい。はあ。これを覚えているというか、そんな気がしているということは、前のウルノーガを倒したところまで進んだ時間が一度巻き戻って、それで、またこの時間が始まっているということですかね。巻き戻ったことも合わせて、一つの時間軸の流れになっているのか。そうなると、カミューが言っていた、またこの世界に戻ってこられるんだろうなっていうのが、話が繋がってこなくなるな。まあ、ともかくこっちで、エマが、おっと、シルビアがいた。こいつ、エマを狙ってるのか。よし。
エマ。はい。お、一緒に。まあ、その使命もここで、あの、ウルノーガを倒せば終わるんですが、奥さん。はい。さあ、これが、両手に花というやつでしょうか。お、マルティナいました。はい。それは、本当の父親じゃなくて、魔王だからです。はい、ありがとうございます。このお城のパーティーに水着で参加する王女。これで全員と話したかな？まあ、行ってみましょう。こちらの貴賓室。というか、ほんと眠り薬とか、毒薬とか飲まされていないかが心配なんですけど。はい。え？ウルノーガ。っていうか、キリア、これちょっと。無防備すぎないか、これは。さすがに。それとも今起きてて。ちょっと待って。何？っていうか、今起きてて、証拠固めのために、わざと、おびき寄せるためにやったとか、そんなんじゃなくて。え？今の、あの黒い変なやつですよね。あれは？なぜだ？なぜ剣に触れられぬ？まさかこの力は。貴様、その剣を、勇者の剣を私によこせ。おお、みんな。魔王ウルノーガが。グレイグ。そうです。感づいてた？感づいてたの？宴まで開いて王になりきるとはな。まったく、飛んだ狸がいたもんだぜ。消えた。はい。っていうかこれ、なんか、王様もキリアももっと上手いやり方があったと思うんですけど、お互いに。グレイグ。私の主君は、デルカダール王は王ではなく、人でもなかった。では、今まで信じてきたものは一体、それがウルノーガだったんですよ。ってなんで説明しないんだ。王様のふりをしていた悪い魔物ちゃんは、何のためにキリアちゃんが寝ているところを襲ったのかしら。勇者の剣を持つと魔王の剣になるからです。はい、そうなんですよ。勇者の剣が目当てです。それをなんでキリアは黙っている？はい、そうです。お父様が、ウルノーガ。よし、じゃあ追いかけますか。おっと、エマがいる。エマ、大丈夫？さっき、貴賓室から物音がした後に、突然ルキが起き上がって、玉座の間の方に走っていったの。ほう。奥さん。エマさんが嫌な予感がすると言って玉座のままで走っていきましたけど、玉座のままでは行ってないですよ。そこにいますよ。すぐ、この階段の上の、ところにいます。あ、まだ食べてたのか。じゃあ行きますか。玉座の前。よし、行きましょう。よし、行きます。さあ、正体を見せろ。随分手間をかけさせてくれたわね。このベロニカ様から逃げようったって、そうはいかないわよ。
デルカダール国王に化けた悪しき魔物よ。観念して正体を明かしなさい。さあ、どうなる？うおー。我は魔導士ユルノーガ。あ、この時は魔王じゃないんだ。魔導士ユルノーガ。すべては勇者の力を利用して、勇者の剣を奪い、胎児の魂を得るため。ふむ、ここで戦うのか。ということは、この時はまだ胎児の力は得ていないから、前の時よりは弱いのかな。おお、そうですね。ローはずっと追っていた相手ですからね。天国の家族？ん？はあ。キリアよ、私も戦わせてもらう。こいつは私の家族と友を奪った仇でもあるのだからな。ああ、ヴァンデルフォン王国も。ふむ。行きましょう。来るがよいキリア。貴様の力を奪い、地上の生命すべてを我が供物にしてくれよう。魔導士ウルノーガが現れた。おっと、こちらはグレイグも入っていて、5人で戦うわけか。このまま行きましょうか。ウルノーガの杖が現れた。杖が現れた。うー、どうする、覇王山を使うか。全体攻撃の覇王山。よし、ナイス。あ、そうか、この時はまだバイキルト覚えてないですもんね。おお、あ、ドラゴンの杖ってこんな強いんだ。おーし、仁王出し。お、すごい。 NPC がこれやってくれると何にもダメージ受けなくて済むぞ。さあ、もう赤くなっている。よし、魔王ウルノーガをやっつけた。さあ、これで魔王を倒して、うー、またあいつ。これが何なのかが、時を遡ってきたのはお前だけだと思うなよ。俺バレてる。で、お前だけではないって。え、どういうことだ。テルカダルオ、水着で寄り添う娘。はい、勇者です。あの時の赤子がなんとたくましく成長したことよ。そなたにはきちんと話をしたいところだが、まだ体が言うことを聞かぬ。ほう。はい。
そうですね。デルカダール王が魔物に取り憑かれていたことは、立ちどころに城中に広まった。本物の王はすぐさま解放され、キリアたちは王の目覚めを待ちながら一晩休むことにした。そしてその夜、またこれ、同じように寝ていて、これも時を超えてきた。塔に入るときに、あれいましたよね、今の。おっと、歴史の修復者。時を遡り、魔導士ウルノーガの悪しき野望を打ち砕いた勇者に贈られる称号。おお。さっきのあの変なやつ、黒いやつは、キリアが、時のオーブがあった塔を登るときに、なんかこっそり後ろからついてきていたような描写がありましたけど、ただそれで戻ってこられるのか？時の番人は時間を遡れるのは勇者だけと言っていましたけど、ただまあ実際戻ってきているようですからね。で、あの黒いのは勇者の星が落ちるサマディのところでも何か変なことをやってましたし、あれが最後のボスになるのか？あれは勇者の剣を狙っていたのか？いやでも持ってますよね、勇者の剣。勇者の剣が魔王の手に渡ることを阻止しようとしていたように見えましたけど、どういうことなのか。でまあ、はい。はい。朝目覚めた時にエマがこの寝室に立っていたということは、どういうことでしょうか。それでは今回はこの辺りで終わりにしたいと思います。ウルノーガを倒すことはできましたけど、これから一体どうなっていくのか。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。この続きを見てもいいかなと少しでも思ってくださいましたら、チャンネル登録等よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。それでは。